では釧路高専の関口が文献紹介をさせていただきます、ね、本日紹介する文献は、確率基判定尺度を用いた比喩性検出手法という文献です。で概要としてはテキスト中に出現する比喩表現を認識するため、概念間の比喩性を検出するための確率的な尺度として、権限性落差と意外性というものを設定しています。そしてこの両尺度を用いた、比喩性検出手法を検出するため、単語追記データを100組用意し判別実験を行いました。この結果として70% 以上の適合率で比喩関係単語対が判別できることが分かり、本手法の有効性が確認されました。ね、はじめにとして、従来比喩に関する研究は心理学の分野で発展し、多くの比喩理解の、理論モデルが提案されています。そのモデルに対しての検証も行われていますが、その検証は被験者に対するアンケートやテストであるため、被験者数の確保やコスト等の制限があります。この比喩理解を計算機上で行うには何らかのモデルが必要で、この場合は概念の正規確率を持った属性値集合として記述し、比喩を構成するときの特徴を、特徴の移動を定量化するモデルというものが提案されました。しかしこのモデルも、比喩理解で比喩性を有する概念間の、共有属性値は一つとは限らず、複数の属性特徴を扱う場合において議論の余地があるとされています。また知識ベースは人手で作成しているため、知識の大規模化や、汎用化への問題は解消されていません。本論文ではテキスト中に出現する比喩の認識のため、確率的尺度を用いた比喩性検出手法を提案します。まず、権限性落差についてなのですが、クローズアップされる特徴を抽出し、その特徴がいかに明確であるかを測る尺度のことで、概念の組み合わせが理解可能であるかの判断に用います。例えばこの卵のような車というのはという例を使うと、卵と車の共有する特徴には丸い、白いなどがあります。この特徴は車にとっては顕著な特徴ではありませんが、卵にとっては非常に顕著な特徴といえます。車に卵のイメージを重ねることで、車における丸い、白いなどの特徴を強調し、権限性落差が生じます。この権限性落差を計算するために知識ベースの構築を行います。先ほど言ったように心理学的な実験では大規模な知識ベースの構築は不可能です。そのため統計的手法を用いてテキストコーパスから知識を自動的に抽出し構築します。この場合はテキストコーパスから就職後名詞の狂気関係と狂気頻度を抽出して知識ベース化します。具体的な方法についてはこの ① の群に対して、形態素解析をすると赤い花という狂気関係が抽出されます。この狂気関この
赤いと花の狂気頻度は、一回出現し、すいません。結果から、形態素解析した結果から、赤いと花の狂気関係と、1分の1という狂気頻度が抽出され記録されます。次に続いて、丸2の、分に対して形態素解析すると、白い花と小さい沼という狂気関係が抽出され、花に対しては2回出現した花に対して赤いと白いがそれぞれ1回ずつ狂気しているので狂気頻度がそれぞれ 0.5 になっています。そしてこれを用いて権限性落差の計算を行います。説明しやすくためするため具体例を使って計算していきます。この子供のような顔という比喩表現の構成概念である子供と顔それぞれに含まれる、それぞれの特徴集合に含まれる共有特徴をこのように示しました。子供と顔における、共有特徴が幼いとたくましいで、その、狂気頻度はせいぜい横にある数値の通りになっています。次にこの共有特徴を使い冗長度を算出します。この式は、子どもに対する冗長度の計算式になっています。幼いの、狂気頻度は 0.222 とたくましいっていう、単語の狂気頻度である 0.030 が含まれているのが分かります。でこれを顔に対しても同じように冗長度を計算してそれを使い、それらに対して、正規確率の相和によって重み付けをします。そしてその重み付けした値を、比較した差が、権限性落差になります。で次に意外性についてです。対比される概念の組み合わせの新鮮さを測る尺度であり概念同士が例示関係であるかどうかの判断に用います。ここの例にあるスポーツカーのような車においてはおいて共有特徴が速いかっこいいなどがありますがこれらの特徴は車において顕著な特徴ではなくスポーツカーにおいては非常に顕著です。車における速いなどの特徴を強調してはいますが比喩性は認識されにくくなっています。これは概念間の、組み合わせがありふれたもので表現の新鮮さに欠けるためです。このような表現は権限性落差の条件を満たしていても意外性が低くなります。逆に意外性が高いと組み合わせに新しさや意外さがあるということになり比喩性を高める要因になります、権限性落差と同様意外性の計算のためにも知識ベースを構築します。
本知識ベースには、すべての名詞とその出現頻度及び一文をスコープとした場合の名詞狂気とその狂気頻度をコーパス、狂気頻度を、記録します。具体的には、この例文を使うと、この例文から、名詞をすべて抽出し、各名詞の組み合わせペアを作ります。そして、それぞれの名詞の狂気頻度とペアの、それぞれの名詞の出現頻度とペアの狂気頻度を付与します。この2人と花という組み合わせのペアだと、2人という単語が出現する頻度が29、花という単語が出現する頻度が32、そして2人と花がこの例文のように同時に出てくる頻度が4になっています。そして、この知識ベースを使用して意外性の定量化を行います。単語同士の組み合わせの新鮮さを決める要因として、それらの単語が文章中にどれだけ狂気するかという点が挙げられます。そのため、単語の狂気情報に基づく意味距離を利用し、意外性の定量化を行います。意味距離を表す値であるダイス関数を利用しますが、そのダイス関数は、単語同士の結びつきが強いほど大きい値を取るという意外性とは逆の概念なので、ダイス関数の逆数を意外性の値として計算します。値とし、はい、で計算式はこの下のようになっています。すなわち権限性落差と意外性が大きいほど比喩性も大きいというふうな大きいというようになります。概念対の区別をそれに対応づけると表のような関係が仮定できます、ね、この手法の評価を行います。評価検証のために、ここに書かれているような単語対データを100組用意しました。詳細は、知識ベースに使用したコーパスの中に現れる単語対70組と、知識ベースとは関係ないコーパスに現れる、単語対30組です。そして、比喩の判定をするにあたり、基準として識位値を設定します。今回は権限性落差が0未満の場合は無意味単語対、意外性が、146以下の場合例示と分類し、それ以上であった場合は、比喩であると分類します。評価結果はこのようになっています。データ1に対して人の手による判別では比喩の単語対は48と、今回の手法による、今回の手法を使って比喩であると判定されたものが30、この9と判定された30のうち正しく判定されたものは25でした。この結果から
比喩に対しての適合率は 83.3、 再現率は 52.1% です。データ2に対しても同様の、判別を行い、適合率は 72.7、 再現率は 61.5% でした。で、最後に比喩性を検出するための尺度として権限性落差と意外性を定義し定量化しました。このそして比喩性判定実験とその評価を行った結果、提案モデルが有効であることが確認されました。今後として、単語の同義性を考慮した本手法の精密化や、新聞以外のコーパスや概念辞書を使い、知識ベースを拡大するなどを進めるとありました。以上で、発表を終わります。